軟式のボールで140キロ投げ込まれました。すごいでしょ。本当に大人げないんですよ、ね、そうそうそう、ファン感謝祭でもね、すごい本気で投げるから、本気で投げるから軟式ボールでもビヤーッと潰れて、そうそうそう、形が変わりますよね、軟式ですから。おっと、高い、高かった、どうだ、ライト見上げてフェンスの上、1試合連続ツーランホームラン。これが生え抜きの主力、高橋由伸ツーランホームラン、巨人先制。一打、一気に球場がオレンジに染まります。先制点は巨人。昨日の、いやー、これ昨日の映像じゃないですか、これ今日のライブですね。ジャイアンツファンがこっち見て笑ってるのが腹立つわ。腹立つわ。まあ、参ったな。見なくていいよ。いいよ。これ見よがしにオレンジタオルを振っています。楽天を続けて、いやこれちょっと楽天ファンの方には精神的にも痛い、ね、痛い、ちょっと高かったね、ボールね。そうですね、見事にストレートを捉えて、はい、いやあれはちょっと甘い球見逃さないですね、やっぱ ね、ただ力のあるヒメネスの高めですから、亀梨さん、力負けする可能性もあるところですよね。そうですよね、しっかり捉えて引っ張ってきましたね。打球もかなり高く上がりましたからね。上がりましたね。綺麗なホームランでしたね。すごいいい放物線を描いてましたね。これ亀梨さん、高橋由伸選手が、はい、なんですかね、本来のという言い方があってるかわかんないんですけども、うん、活躍されていた頃のような、そうですね、もう完全復活というふうにね、おっと、そしてエドガーも続いていきます。センター前ヒット、ちょうど球数が99球のホームラン、はい、そして100球、やはりピッチャー100球あたりを超えてくるとっていうのはあるんでしょうかね。そうですね、あ、佐藤ピッチングコーチが、小山投手が先ほどブルペン投げてましたから ね、どうしようかな、これは次誰が行くんでしょう。今ちょっと佐藤コーチが伊達さんのもちらっと見た気がしたんですけど、見ましたかね、はい、前にね、長井の結婚式で一緒に、参加させてもらって、はい、それで結構いろいろ喋りましたけどね。あ、そうですか、すごくいい方ですね。あ、なるほど、佐藤コーチ、ただ僕を見てないと思います。そうですか、はい、全然見てないと思います。本当にいい方、僕もピッチング教わりました。そうですか、はい、じゃあ僕もなんか、お前はいいよ。じゃあじゃねえよ。もともとダルビッシュ投手のね、そうそうそう、すごく指導して、そうですね、あの佐藤投手、ね、コーチがいなかったら、はい、ここまで上達してなかったって言ってましたからね。40代まで現役で活躍されたベテランの、ね、佐藤投手ですね。ここは交代がないようです。昨日実は僕、高橋由伸ゲームでホームラン打たれてるんです。でも3対2で勝ってるでしょ。でも勝ってるんですよ。あ、ダメだ、もうジャイアンツに3点取られてるから。ゲーム通りで、あ、これいいですよ。おホームランの審判カメラのホームラン、これはすごいですね。うわ、すごいな、すごい絵ですね、これね、これはこれホームラン。